投球はこれから3球目。よっしゃ、ナイスボール、オッケー。投げました、よっしゃ、来たー、ナイスボール、1人1人1人、最高。さあ6球目投げました、よっしゃ、大盛り持った、ナイス。どうも、野球部からヘタです。ということでね、今日もペナントレスやっていきたいと思います。はい、今日からヤクルト3連戦が始まりますね。うん、もう現在カープは好調で7連勝中。まあ一時期32連敗とかしたんですけど、ここに来て、パワプロできるようになってきたんでね。はい。今日も勝っていきたいと思います。で、ね、スタメン。秋山がスランプから抜け出したんですけど、ちょっと大森絶好調ということで、秋山は使わずに大森を使ってます。はい、もうヤクルトは本当村神様、ここだけに気をつけてね、今日は勝っていきたいと思います。ということで、やっていきましょう。投球これから5球目。なあ、落ちろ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 、センターへ持っていく、オッケー、ナイスバッティング。はい、盗塁するよこれ。初球から、さあ、ワンアウトから先制のランナーが出ました。投げた、最悪、投球ストライク、キャッチャー二塁、オープンでー、成功。菊池、今シーズン11個目の盗塁、オッケー、ナイスラン。さあ、次の投球、ボール、第3球はよっしゃ、ライナー、伸びた、レフト前ヒット、レフトバックホーム、はい、ナイスバッティング、オッケー。カープ、なおもチャンスが続きます。まずは一塁牽制、一塁タッチセーフ、第9球投げた、よっしゃ、オッケー、オッケー、構造のオッケー、ナイス、カープ1点先制、素晴らしいね、外のサークルチェンジ。こちらが先ほどの先制のシーンです。しっかり芯で捉えてる、打球が速い、で追い込みました、投げました、打ちました、いやー、ライナー破っていった、くそ、浜田、いいバッティングを見せました。さあ、ノーアウトで同点のランナーが出ました。危ない球、バントじゃない、カープ、ここは長打に警戒します。投球これから2球目、打った、ゲツ、無理か、1個が、小園、ボールを取る、さあ、カープ同点のピンチを迎えます。バッターはピッチャー、スアレス、カープ外野は浅めの守備を取ります。初球から打ってった、坂倉掴んだ、一塁送球アウト、カープくそー、ピンチが続き、投球これから5球目、ナイスピッチ、オッケー。いや、インコースのパーム素晴らしいね、トコだと言ったらパームだからな、ナイスピッチ、トコだ、スーパーボックスは内野ゴロに倒れています。投げた、押した押した、オッケー、ナイスバッティング、高橋、オッケー、じゃあ初球取りいくよ。バッターは3番坂倉、第1打席は内野フライに倒れています。第9、野間、走った、外れた、ボールを、はい、ナイスラー、坂倉、オッケー、盗塁成功です、素晴らしい、先ほどのプレーです。次は6球目、投げました、抜けろ、いや、抜けよ、よっしゃ、よっしゃ、オッケー、ラッキー、これはラッキーだぞ。第4球を投げました、よっしゃ、これでゲッツー、ロッキー、よっしゃ、ケイ、こういう野球だ、ナイスマック、それでいいのよ、素晴らしい、帰って塩見、ここまで2三振といいところがありません、打ちました、初球、いやー、抜けるか、それ塩見、ナイスバッティングです。バッターは2番太田、今日はキャッチャーフライとセンターフライ、第9、一塁ランナー出た、あら、いや、無理か、許します、足速いな、やっぱさすが塩見、リプレイを、1球目ストライクから第2球、うわ、しかもこれも落ちたじゃん、もうマジかよ、塩見一気にホームへ、さあ、1点返しました、太田、いやー、しぶとくやられた、ランナー一塁、先ほどのプレーです、しぶといな、右バッターボックスは3番、追い込んでから投げた、ゲッツ、無理か、マクブルーム取った、さあ、もう最悪フォーボールでもいいわ、第5球投げました、オッケー、セカンド、これはよし、オッケー、よく抑えた、チェンジ、よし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 、オッケー、村上さんもよく抑えたぞ、ここナイスピッチ、タコちゃん、第6球を投げました、いやー、マジか、見送ってフォアボール、タコちゃん、ここまでだ、ありがとう、うわ、モリーラ調子普通なのか、クイック早いピッチャーがいいけどな、しゃねえな、モリーラ頼むぞ、まずは一塁牽制、タッチセーフ、第9
球ランナースタート。あたらキャッチャー二塁送球、あーセーフ。マジか。カープ外野は浅めの守備を取ります。投げました、ナイスピッチ。低め空振り、これで追い込みました。投球はこれから3球目。よっしゃ、ナイスボール、オッケー。森浦ナイスピッチ。森浦先ほどのプレーです。インズはナイス。ここはピッチャーに軍配が上がりました。よく抑えたわ。第3球を投げました。よっしゃ、ナイスバッティング、坂倉、オッケー。素晴らしい。坂倉、いいバッティングを見せました。さあ、盗塁するぞ。4番マクブルーム。まずは一塁牽制、一塁タッチセーフ。第9、坂倉スタート。やばい。ストライク。あぶねえ。盗塁成功。あぶねえ。ナイスなんだ。坂倉、1個目の盗塁を決めています。第4球を投げた。よし、オッケー。攻めだ、オッケー。一塁へ送る。はい、ナイスナイスナイス。なおもチャンスが続いています。口頼むぞ、ここ1点。チャンスに。アルボー。投げました。よっしゃ、来たー。ナイスバッティング、最高。1点入りました。3対1、菊池タイムリーヒット。さあ、これでワンアウト、ランナー一塁。ナイス。うわ、外のなスクリューか、あれよく持ってったわ。ナイス。左バッターボックスは6番大森。まずは一塁牽制、初球スリーか。第1球、菊池走った。やばい。ボール、ロール二塁へ。はい、ナイス、オッケー、最高。菊池今シーズン12。さあ、6球目投げました。よっしゃ、大森も来たー。ナイス。ボールが点々と転がっている。3ついっちゃって、ミノル3ついっちゃって、3ついっちゃって、4対1、3ついっちゃって、ナイス、オッケー。大森タイムリースリーベース、最高だ、マジで。チャンスが続きます。いや、やっぱミノルに使ってて正解だな、これ。秋山もスランプから脱出したけど、このノリノリのミノルに止められねえよ、誰にも。田口でかー。今日2本のヒットを放っている小園、第9投げました。ゴール、はい、ミノルになるぜ。ショート右、はい、です。3塁ランナー、あー、もうよかった。2対1でヒヤヒヤ展開だからな。ゴール、第9、1塁ランナー、はい、初球からストール成功。小園、止まんねえわ、これ。13個目の盗塁を決めています。いやー、マジででかい、この点の、この回の4、3点は。投球はこれから3球目。はい、挑戦もいったー。これ書いちゃって、小園さんの方が書いちゃって、セーフ、オッケー。はい、ナイス、最高。中村タイムリー。いや、止まんねえよ、マジで。さあ、止まらないカープ打線の流れ。4点だもんな、もう最高だ。第4球を投げました。いやー、やられた。くそ、見せた。さらに伸びていく。うわ、マジで1点差じゃなくてよかったわ。あぶねー。いやー、もう完全なヒットだったな。これは村上さんもやっぱり、そう、絶対残さないな。あー、いよいよあと1球投げました。エルビッチ、最高。空振り三振、長岡。はい、オッケー。マジで今日は素晴らしいゲームだ。トコちゃんが勝利投手ね、7回1失点。あの小園の勝利に貢献か。てか、あの菊池のタイムリーだから、菊池がヒーローでもよかったけどな。いやー、素晴らしいね、トコちゃん2勝目。なんといってもな、8回だよな。坂倉ヒットで盗塁からのマックのセカンドゴロで、ワンアウト3塁からのあの菊池のライト前ね、スクリュー。いやー、最高だったな。で、そっから大森の左中間ね、タイムリースリーベースと、翔征のセンター前。あー、もう4連続タイムリーか。いやー、止まんなかったなー。最高だわー。11アンダー6得点。いや、トコちゃんもよく踏ん張ったな、7回3分の2。被安打4だもんなー。の1失点。森浦もね、3分の1無失点に抑えてくれて。で、ターリーね、最後。失投ホームラン打たれたけど。全然いいわ。いやー、ナイスゲーム、マジで今日はでかい。これでもう何連勝だ ?8 連勝か。マジで止まんないな。1位までのゲーム差も 20.5。ついに10台がね、見えてきたんだよね。ここも3連勝して、もう上位とのゲームをぐっと縮めたいなと思います。はい、ということでね、明日もカジュアス命かけた勝負の舞台。
恐れずに進め。